ヤクルト VS 広島、雨天中止。明日は勝つぞ、スワローズ。今日は雨天中止か。9連戦で、やや先発に不安もあったし、恵みの雨になるとよき。ただ早く連敗も止めてほしかった。信濃町駅に着いた途端に言われましても。チームにとって恵みの雨になりますように。リフレッシュしてまた頑張りましょう。カープ坊やパペットちゃん、ただいま出勤中。昨日は勝ったんでウキウキ。今日の試合が楽しみすぎて騒いでおります。東京雨降ってんのって思ったら、これから降り始めて夜中まで降り続ける感じか。支度終わってこれから出ようと思ってたら試合中止のお知らせ。いつもならもうついてるけど、雨だからゆっくり出ようと思ってたのよね。ああ中止か。球場着いたら中止のアナウンスはがっくりやね。今の降り具合ならできる気もするけど、選手が怪我したらあかんし、まあしゃあない。ここ数戦流れが悪いので恵みの雨と思いましょう。少し前にスマホで見た時は霧雨ってなってたけど中止なので、やり返す前の仕切り直しの雨だと思うことにする。雨量自体は大したもんじゃないけど、降り続いてるからね。チームの皆さんしっかりと休めて、明日からの連戦がやり返せますように。ご視聴ありがとうございました。